どうも、玩具発掘事務所です。今回紹介する中古玩具はこちら。今回ね、一つだけというかもうこれがね、今回のもうめっちゃメインっていう感じなんですけども、CSM でございます。はい、私二つ目。まあ、CSM のね、ベルト二つ目ですけども、いや、めっちゃ嬉しい。コンプリートセレクション、モディフィケーション、電王ベルト、ムービーエディション。ということで、買ってまいりました。そして、いくらで買ったのか、金額、なんと、14,980円でございます。安い方多分安い方。大体ね、メルカリとかで見てみると、2万とか、まあ、19,000円とか17,000円台で大体売れてるんですけども、まあ、こちら、店頭でね、とある中古ショップで14,000円、まあ、15,000円以内で売っていたということで、早速購入してまいりました。もう本当に欲しかった。もうね、CSM の中で1に争うほど欲しい商品なんですよ。で、もうね、早くもう開けて遊びたいんで、もうとりあえずパッパッパとね、外箱の状態、ちょっと見ていきましょう。もう裏面、こんな感じですね。勇気のスカルフォームとハイジャックフォームいますね。めっちゃかっこいい、マジで。すごくない？本当に。マジでめっちゃかっこいいっすよね、本当に。で、説明書き等がいろいろ書いてあって、こちら、単イオン電池2本で動くと、すごいですね。ここのね、こういう上の部分とか、横の部分とか、それぞれのライダーのカラーとデザインが印刷されてるんですよね。すごくない？こっちのこの下の面はね、これガオーですね。上の蓋を開けると、ポンと、こちら、ガオーです。めっちゃかっこいい。外箱にウィングフォームと勇気がいて、内側にガオーがいるという、豪華仕様でございます。そして、中身とボンと、すごい。これめちゃくちゃすごいでしょ。しかも、これね、開封備品って書いてたんですけど、テープが貼ってあるんですけど、これ開けられた痕跡ないんですよね。未開封です。説明書未開封ってことは、このカードも未開封です。使用されてません。しかも、この中身、これびっくりしたんですよ、僕。買う前に状態確認してくださいみたいな感じでちょっと見るじゃないですか。これ、もう遊んでないんですよね。開けてない、まず。開封備品っていうか、未使用品なんですよね。完全に。この、紙の包み方とか、この袋のね、この、なんて言うんだろう、シワの感じとか、完全にもう、遊んでない感じなんですよね。で、紙の感じからしてさ、完全に一回も開けてないよね、これ。やばくない？本当に。めっちゃすごいでしょ。未使用品です。まさかの。定価は19,800円とか、それぐらいでしたよね。これも、おそらく未使用品という。すごくない？これ、本当に。やばいっしょ。びっくりした、俺。本当に。それぞれね。パーツがあります。はい。いや、マジでこれすごいわ、本当に。未使用品だよ、マジでこれ。袋に変なシワないもんね、完全に。いや、すごいっしょ、これ、マジで。まあ、開けていきましょう。あ、とりあえずこのライダーパスですね。こんな感じ。これも完全に未使用っすよね。やばくない？で、ベルト止め。やばいっしょ。じゃ、まずはもう、ちょっともうこの説明書。開けます。いきます。はい。開封済み。うわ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 。すげえ。カードっすよ、これ。やばくない？うわ、完全に開けられてないわ、これ。俺が開けてます、今。未使用品です。いきます。うわー、すげえ。うわー、かっけえ。プラだね、完全に。しっかりね、CSM なんで。うわ。うわ、うわ。インフィニティ。うわー、これ劇中で。シロウが持ってた。すげえ、フータロス。すげえ。うわぁ、かっこいい。かっこいいし、早くベルト触れて。うわ開けます。うわぁ、すげえ。うわぁ、これ絶対。未使用じゃん、これマジで。うわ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 。うわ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 。せーの、ボンと。うわぁ、かっこいい。これ絶対未使用じゃん、ほとんど。やば。うわ、めっちゃすごいわ。綺麗。すげえ。そうだそうだ。一応、こっちのサイドパーツも取っとこう。もうこれ。これないとね、編集音が鳴らないんでね。いきまーす。すげえ。めっちゃ綺麗、これ。てか、本当にさ、ほぼ未使用じゃない？多分使ってたとしても、一回開けてたとしても、ほぼ未使用っすよね。すごいわ。本当にめっちゃ綺麗だし、全然曲がってないしね。これさっき僕ベルトにね、装着しちゃったんで、ちょっと擦り傷ついちゃってますけど、ここの擦り傷も全然ついてなかったんですよ。絶対ほぼ未使用だ。うわぁ、かっこええわ。ガオーも、勇気も。ひえー、ガオーベルトの、
バックルだ。まあ、一通りちょっともう全部出すか。これ勇気でしょ。でも勇気でウィングフォームですね。うわーこれもかっちょええー。すげえよこれ二つともめっちゃかっこいいよね。俺勇気めっちゃ欲しかったんよ本当に。めっちゃ嬉しいのよ今回勇気が。ガチでパスですね。普通のライダーパスとこちら。はい。まあこれに関しては通常通りなんですけども、マスターパスよね。これがムービーエディションにしかついてないと。うわぁかっこええ。キンキンだキンキンだ。すげえ。あ、ちょっと曇っちゃった。なんか最後こちらベルト止めですね。デザイン自体は共通ですし色違いって感じですかね。でもかっこいい。ちゃんと新品の電池持ってるんでこれ2本入れたいと思います。はい、というわけで電池入れたんで早速音声確認していきたいと思います。裏面ね、はい、こんな感じになってまして、造形がねデラックスよりはるかに進化しております。まあこれは入電用ベルトもそうかな。でなんか必殺技音の時とかになんか掛け声みたいな、うわーみたいな感じの音声を鳴らす場合はここをオンにすると。でまあ今回はオフにしますけど、普通に電源スイッチオンだけに今回しますね。電源スイッチオン。うわ眩しいすーげー。しかも音めっちゃ綺麗。まあ、入電音もそうでしたけど、何もつけてない状態だとウィングフォームのね音が全て鳴るんですけど、まあせっかくなんでねちゃんとバックルつけてちょっと一通り遊んでいきましょう。はい、装着音とはならないですね。ではまずはこちら単体音声ちょっと聞いてみましょうか。ちょっとだけね、まあ、全部は今回聞かないですけどちょっとだけ聞きます。はい。お前たちブレイだぞ。我が名はジーク。呼ぶときは気軽にプリンスで構わん。すげえ。降臨。あ、満を持して言わないんだこれ。汚れた手で触れるが、なぜこの私が動く必要。主なき者たち、聞こえなかったか。お前たち主期待している。今までな、皆の者ごく。なんか長押しするとこういう音声が鳴りますね。基本的に僕説明書見てないんで、まあ本当にあの説明書見ながらね、遊んだりするのはまあライブ配信とかでやりたいと思います。では、早速ちょっともう変身していきましょう。はい、いきます。めっちゃいい音。そして発光が綺麗。いや、まあカメラ越しだとねちょっと分かりづらいんですけど、めちゃくちゃ発光綺麗ですね。マジで本当にすごい。教養の差だ。我が刃の前にこれで恩は返し。教養の差だ。まあ変身後だとまた音声が変わるんですよね。降臨。満を持して。で変身状態で長押しするとこのボイスが鳴ると、有名なね決め台詞ですよね。ガオー行きたいと思います。ガオーつけるとねちゃんと装着音が鳴りますね。デンライナーはもらったぜ。俺はガオーだ。そうだ、俺は神の路線に入る。うわー懐かしいな。まあこういう感じで音声がいっぱい入っていると。あ、そういえばね忘れてたんですけど、下の部分に BGM ボタンがあって、ここを押すとはい、曲が鳴るんですよね。これダブルアクションですね。なんかガオーの BGM ですね。で、これがガオーの挿入歌ですね。短縮バージョンですね、基本的に挿入歌は。うわ、これあれだ。良太郎がなんか歩きながら登場するシーンだ、最初。憑依されてるやつね。懐かしいですね。はい。まあ、こういう曲が流れると。まあ、多分、一通り鳴らしたんじゃないかな。では、早速、変身していきましょう。そうだ、せっかくなんで、マスターパスで、ちゃんと変身していきたいと
思います。うわー、かっこいい。てか、あの、ガオーの顔のアーマーがガチャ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 みたいな、この組み立ててる感じの音がすっごいいいね。もうエッチいね。こちらも変身後だと音声が変わります。永遠に時をさまよってろ。ああ、俺さん負けじゃすまらん。あれ、これがうんざりなんだよ。こんな時間も。そうや、さっきウィングフォームで聞いてなかったですけど、変身会場もちゃんとありますね。それぞれね、違う変身会場もなるんで、これも面白いですよね。さっきのウィングフォーム聞いてなかったですけど。うわぁ、あのガオライナーだったっけ。あ、これ電車の音だ。あ、これカードかざしてる音ですね。たった一日だが、すっぽりと抜け落ちる。当然この日に生まれたお前も消える。うわぁ、いいっすねこれ。では最後はこちら、勇気のね、スカルフォーム、ハイジャックフォーム、最後に変身して終わりたいと思います。これもね、すごいよ本当に。はい、こちらも装着音が鳴ります。スカルフォームだけキャラボイスが入っております。俺は戦えればどうでも。うわー、裏道お兄さんだ。次はあいつら必ず殺す。夏目とかリヴァイとか。どうした、戦わないのか。うわぁ、いろんなキャラが頭に浮かぶ。呼んでも無駄。二度と邪魔しないようにちょっと痛めつけといたから。当分目は覚めないよ的な、いろいろなボイスがいっぱい入っていると。では、変身していきましょう。変身。うわ、めっちゃかっこいいじゃん。めっちゃかっこいいね、マジで。わかった？誰の体使ってるか。お前ら終わり。じゃあね、ちょうどいい。なんでも。俺は、簡単にできるような口ぶりだね。めっちゃイケボっすね、神谷さん。すごいなぁ、ほんと。で、こちら。変身会場音ですね。あと余韻がめっちゃ長いんで、途中でちょっと喋っちゃいましたけど。で、これ長押しすると、ハイジャックフォーム。ハイジャックフォームのモードに切り替えて変身することができます。ではやっていきましょう。これに関してはキャラボイスは一切入ってないんですよね。そこはちょっと残念ですね。はい、これがシロウが変身するハイジャックフォームの変身音でございます。変身っていう音は入ってないのがちょっと残念ですね。あ、これあれだ。これ負けた後の変身会場の音ですね。うわ、かっこいいこれ。みたいな遊びもできると。変身状態でここのスイッチをターン押しすると、ね、幽霊列車の音が鳴ります。はい。走行音ですね。これはかっこいいわ、マジで。めちゃくちゃいいっすね、このおもちゃ。はい。というわけで、今回、こういう動画になりました。素晴らしい。すべてのギミックとは今回ね、この動画ではしてないですけども、まあ、ライブ配信とかでね、ゆっくり遊びたいと思います。素晴らしいわ、ほんと、このおもちゃ。状態めっちゃいいっすね、やっぱり。はい。こんな感じね。うん。めっちゃかっこいいね、ほんとに。
最高です。はい、今回紹介したのはこちらの中古玩具でした。では、次の動画まで。バイバイ。